ですかね。持たなかった。下で走れないんで。噛まないんですかね。いつも当てなくちゃいけないんだ。アンクル当てたり。槍は見えるからまだなんとかなるけど。槍は見えるからスピード落とすけど、苔はそのままいっちゃう。転んだ時のダメージもでかい。